ぴったりですね。はい、おはようございます。今日朝早くからお越しくださいましてありがとうございます。で、今日2本立ちでやっていきたいと思います。で、一つは文の作り方ですね。で、あともう一つは復習です。で、あの文の作り方なんですけども、日本語と英語は違うっていうのは分かります？で、日本語っていつどこで誰が何をっていう、多分聞いたことあると思うんですけども、同じように英語もあります。実はあるんですね。で、一番分かりやすく言ってしまうのは、結論から先に言うということですね。結論から先に言う、英語っていうのは。いいですか。ですので、ちょっと早速こちらプリントを差し上げますね。ですか。一番上の問題ですね。この教科書は何ページありますかっていうね、はい、どうですかね。できます、これ早速。あ、いいですね。How many? お、いいですね。そうですね。 How many?How many is a book? 何ページありますかですよね。だから何ページだから How many はいいね、たくさん、だから何ページだから How many ページだけど2つ以上あるんだ、ページ数ですね、で Do you have the textbook じゃないですか、これ答え、How many does ですね、ごめんなさい、Do じゃないですね、 does、That text ですね、テキストブックですよね。How many pages does text book have ですね。これが答えですね。もうちょっと簡単にしましょう。ちょっとこれ難しくなってるんで、例えばそうだな、本を何冊持ってますかっていうことになっています。How many books? Books? その後。誰かって持ってるんだね。持ってるのは誰ですか。ハーミブック、そういうふうに言っちゃったことないんだけど、これ本出さず持ってますかってこう聞くわけですよね。あなたは。あなたはですよ。そう、そういうことなんですよ。あなたはですよね。だからハーミリブックス、その後どうなります。You と行きたいところなんだけど、You have と行きたいところなんだけど、疑問文なんで、疑問文の時って何でしたっけね。Does。Does。Does。You の時って Does つけましたっけ。Do you have、 そういうことなんですね。今ちょっと確認しますね。大体わかりますね。例えば。B 動詞と一般動詞についてちょっと話します。 B 動詞と一般動詞聞いたことありますかね。はい、なかったら大丈夫ですよ。はい、じゃあ B 動詞、はい、これ3つあるんですけど、何と何と何がありますかね。はい、何ですか、もう大きな方に間違っていいですよ、これ。B 動詞ですよ、B 動詞、3つあるんです。 is、 はい、am、 are、 are。 お見事、大正解です。これって意味わかります、これ何ですか。これ何ですか。何々はですか。和ですか、これ。和なんですか、これ。理、動詞ですよ、これ。動詞ですよ。何で和って助詞ですよね。和って。で、ですですよ。噛んでるんです。で、ですだと、それだと分かんないと思うんですよ。これ何かというと、イコールの関係なんです、これ。イコール。どういうことかというとね、じゃ例えば、これはペンですって何ですか。ペンですね。これ大丈夫ですよね、さすがに。で、これは、まあ、あでもざでもいいんですけどね、これって文脈によって変わるんですけども、これはペンですってことなんですね。なってますよね、ちゃんとね、これがペンですと。で、私はなんとかです、学生さんですよね。だから I'm a student、 ここも OK ですかね。はい、うん、はい、ちょっと早いかもしれないけど、私話すのちょっと早いんであれなんですけども、で、例えば I am a student、 これもいいですよね、全く下げる、これは分かんないでください。これ大丈夫。うん、で、じゃあここって何なのかということなんですよ、これ。これは何によって決まるかというと、主語によって決まる。そういうことです。主語によって決まるんですね。だから、I だと、あ、そうですね。はい、いいですね。例えば、You だと、ああ、いいですね。で、He だと、Is。OK、じゃあちょっと難しくなりますよ。We だと、ああ、They だと、ゼイゼイゼでしたっけ？ゼイ、はい、ですね。ゼイゼイゼって聞いたことあります？ないですよね。ないと基本的に間違ってると思っていいですか？で、シだと、イズ、イズ、オッケー、いいですね。イットだと、イズ、イズ、オッケー、ちょっと難しくなりますよ。エブリだと、エブリ、エブリバディとか、エブリバンとか、